皆さん、こんにちは。こんばんは。新作の部屋の作でございます。やってまいりました。グランツーリスモ7の時間です。美しい GTR ニスモ。今、ここに降臨。ということで、こちらの GTR ニスモを使って今日は、あるレースをしたいと思います。GTR ニスモといえば、日本車でも有数の最強の車ということでですね。いつもなら、下克上レースで争うところ、今日は、最強対最強で戦ってみたいと思います。この最強の GTR は、最強の車たち、その他、スーパーカー、ハイパーカー、そして同じ GTR を、オーバーテイクして優勝することができるのかということで、早速やっていきましょう。相手は本当に凄まじい車ばかりです。最後の最後、一体1位を争うために、この GTR ニスモはどんな走りをするのか、そして、どんなドラマを見せてくれるのか楽しみですね。ということで早速見ていきましょう。そして皆さん、こちらの GTR ニスモ、なんとフルチューンが終わっております。車高調整も一番下になっておりますが、これはあくまでも直線番長仕様です。なぜならコーナリングはこのセッティングめちゃくちゃ難しいんですね。そしてここが注目のポイントです。ターボチャージャーはもちろん超高回転型非売品でございますね。こちらの方をゲットいたしまして、この GTR ニスモに組み込みました。それによってエアクリーナー、そしてインタークーラーなどなどフルチューンを全て終えました。素晴らしい高速域が出るようになりました。はい、今日はこちらの GTR ニスモで最強の車たちに挑みたいと思います。楽しみですね。どんなドラマが見られるんでしょうか。さあやってまいりました。公平を期すためレースタイプは周回、もちろん周回数は1周、走行台数20で、私はスターティングリッドの最後尾20番手からスタート。ローリングスタートは50、そしてブースト強い、スリップストリームの強さは強い、これは AI も速くするためでございます。さあやっていこうじゃありませんか。そしてもちろん上級レベル、これでスタートいたしましょう。どんなレースになるんでしょうか。そしてどんな車たちが立ちはだかるんでしょうか。やってまいりました。ルート X での大勝負。最強の GTR は、果たして、最強のシャパラル、GTR、フェラーリ FXX や、スーパーカー、ハイパーカーを含めて、勝つことができるんでしょうか。さあ、やっていこうじゃありませんか。レーススタートです。よーし、スタートだ。日産 GTR ニスモの速さを見せてやろうぜ。この世界のハイパーカーに乗っているキャラクターたちにな。あっという間にオーバーテイクしていくぜ。ブガッティベイロンなんか乗ってんのか。すごいじゃないか。どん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 オーバーテイクだ。さあ、ここまではいいんですよ。ここまでは。で、こちらの車、事前にちょっと申し上げましたけど、直線番長です。コーナーを曲がるのめちゃくちゃ難しいんですよ。しかも、高速コーナー。ハンドルすぐ取られるんで、そこ気をつけた方がいいかもしれませんね。どんどんオーバーテイクいたします。かつての名キャラクターたちを。今でも活躍しているキャラクターもいますが、あっという間にオーバーテイクだ。素晴らしいぜ。もう7番手まで上がった。いやでもね、これね、本当にコーナーもしかすると大失敗する可能性もあるけど、コーナー曲がる時がね、本当に難しくて、少し減速して時速350キロぐらいまで落としてコーナーに入らないと結構厳しいです。はい、これはかなり厳しいです。直線は本当最強です。スリップストリームを使うと450キロ軽く超えますので。ただね、スリップに入れないんですよ。なかなかトップとの差は5秒切ってるんだけど全然見えないですね。そしてピッコロ大魔王が1番手、ブロリーが1番手じゃなくて2番手か。おっと、磯の船、磯のカツオがブロリーをオーバーテイクした。ピッコロ大魔王もどんどん順位を落としていった。磯のカツオが現在1番手。やばいな。ブロリーとか怒らせたらやばいぞ。カカロットも揺らないか。ただブロリーカカロット追い回してるだけやろ、多分これ。さあ、まもなくコーナーに入りますよ。コーナー入りますよ。気をつけてよ、気をつけてよ。はい、減速減速減速。400キロ以下、400キロ以下。制限速度400キロ以下。ああ、怖い怖い怖い。ステアリング、これもうしっかり押さえておかないと。もうステアリングをね、一切動かしてはダメなんですよ。もう一切ステアリング動かさない。もう普通に回っていく。もう一度ハンドル切ったらもうそのままね、これを維持して時速350キロまで落として。これはきつい。ここで差をつけられてしまうぞ。サクシマハ大丈夫か。落ち着いて、落ち着いていこうぜ。落ち着いて、いや落ち着けよ、落ち着けよ。
落ち着けよ。後ろも来てるからな。アガサ博士来てるからな。後ろ気をつけてくれよ。ドラえもんもワープしてくる可能性があるから十分注意でございます。一番気をつけたいのは前のブロリーとカカロット、あとピッコロ大魔王ですね。いや、やばいやばいやばい、電磁レーザーパルスやわ。電磁レーザーパルス。バチャチャチチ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 チ。君たち、もう存在自体が電磁レーザーパルスなんやから、もう普通に魔漢光殺法でいいやないか、カメハメハと。さあ、現在4番手、4番手でございますね。もうこの20人で一番強いのさっきの3人だからね。もう誰も勝てないから、もうさっきの3人は史上最強だから。さあ、3番手につけたいがトップではなくて 1.7 秒差か、 1.7 秒差、直線番長だからね、徐々に差は縮まってきてます。もしかするとコーナーまでにオーバーテイクは可能ですね。しかし、この動画をよくご視聴いただいている皆さん、このシリーズをよくご視聴いただいている皆さん、そうなんです、最後にスリップを使ったもん勝ちです。これは最後に1位だったら負けるんですよ。先に1位になったら負けるんで。そして3ワイドに広がっている GTR ニスモ来たね。 GTR ニスモ、やっぱり最強には最強がお似合いですね。 GTR のライバルは GTR、 GTR を追い抜くには GTR しかないとかつて言われたあの R の伝説を今ここで再現いたします。昨週末一気にオーバーテイクした磯野家を一気にオーバーテイクして、お船さんをオーバーテイクしたら1位になれる。後続も大丈夫。 OK、 ここで一体1位に出て速度を落とさせる。 AI の速度を落とさせて私がブレーキを緩めて進路を譲る。さあ、スリップ使うぞ。スリップ使うためにわざとオーバーテイクさせました。ここからです。よし、あと、おお、危ねえ、あぶねえこれこれ、気をつけて気をつけて。さあ、このままいきますよ。あとはもうマックスです。もうアクセルベタ踏みで一気にスリップ入って430キロを超えた GTR ニスモ。よし、これインコーナーからいける、インコーナーからいける。まずは3番手、磯野勝オーバーテイク、磯野勝オーバーテイク、 OK、 おー、ぶつかった、大丈夫。よし、ここからインコーナー、インコーナー、インコーナー。よし、インから行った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 、昨週末インから行った。そしてトップに躍り出た。スリップ使わすな。 OK、 後ろ大丈夫、これはいける。1秒以内のゴールか。1番手、1番手、昨週末1番手でゴールイン。チェッカーフラッグ、完璧な勝利だった。ありがとう、昨週末。そして磯野家、よくやったよ、この俺様を相手にな。よっしゃ、勝った。これよ、これよ、最強と最強が戦っても結局昨週末の最強が勝つ。やったぜ。あぶね、 0.220 か、 0.2 秒差、ほぼ同着ですね。これはこれでもうクリーンレースだったら完璧ですよ。いや、よかった。そうそうたるメンバーだったけど、なんとか勝つことができたわ。作戦勝ちですね、本当に。あのまま1位走ってコーナーに入ってたら、私は確実に負けていた。一度、ポジションを落とすことでスリップを使って最後のホームストレートで一気に抜き去ると。素晴らしい、いい戦いだった。ありがとう、日産 GTR ニスモ。やっぱり君は最高や。OK、クリーンレース、ありがとう。さすがでございます。それでは、簡単にリプレイを見てみましょう。もう速さが違う、速さが。見てもここのごぼう抜きのシーン、もう鳥肌もんやわこれ。さすがに飛行機には勝てんか。 いい音やな、まだ。前半早すぎて、どんな車をオーバーテイクしたか、どんなキャラクターをオーバーテイクしたか全く覚えてませんね。いやー、よかった、かなりいい戦いでした。ほぼほぼ時速450キロ出たかな、スリップ使ってね。のぶといというか重たい感じのこの音、ほんといいですよね。まあ、RB26DTT もかなりいい音だけど、やっぱりね、この35ニスモの音もすごい好きかなって感じですね。
さあ、何やらバチバチ音が聞こえますけども、電磁レーザーパルスのスリップに入りました。 GTR ニースモ。しかしこの辺りでアチチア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 チチアチチってなったんで、熱いのは嫌やって言ってこうサイドからオーバーテイク。美しい。最後は駆け引きですね。ここで一旦前に出ようって言って前に出て、そして先頭集団を少しブロックする形で速度を落とさせる。さあここで体勢を立て直してスリップを使うために進路を譲る。そして減速してコーナーに進入。少し危なかった、ここでふらついたんだけど、なんとかステアリング、重たいステアリングをなんとか安定させました。ここからです。磯野家三人衆が表彰台を独占しようとしていたところ、インコーナーから抜きんでた作詞マッハ来た。ここで一気に1位を取ってブロック、後続をブロックして1位でチェックアップ。これは完璧なレースだった。ありがとう作詞マッハ、さすがや。皆さんお疲れ様でした。柵の部屋に帰ってまいりました。お帰りなさい。いやー、いいレースだった。個人的には大満足です。正直言うと多分2位やろうなって思ってたんですよ。2位か3位ぐらい取れたらいいかな、表彰台だったら OK っていう動画にしようかと思ったんだけど、やっぱり最後まで夢を諦めてはいけない。世界一日本一になることが柵シューマハの夢なんです。はい、ということで今日はなんとか下克上レースではなかったですけども、最強対最強でなんとか GTR 最強を制することができました。おめでとう、そしてありがとう。またしっかりオイル交換してあげるからね。ということで今日はこのままで終わりましょう。こんないい感じで終われるのよかった、久しぶりだわ。ということで最後、ルーレットが一番良かったらもう万々歳でございます。それでは皆さん、また次回の動画でお会いいたしましょう。本日もご視聴ありがとうございました。新作の部屋のサクでした。さあ、四つ星やけど頼むね。いいの当たってや。うわ、あんまりいいのないな。車が当たって、車が当たって、車。まあいいか。いつものことやな。もうやっぱりルーレット、いつものことやな、ルーレットは。